梅雨前線の影響で近畿地方は南部を中心に大雨となりました。和歌山県南部の2つの町では一時避難指示も出されました。午前10時過ぎまでの1時間に和歌山県白浜町では89.5ミリ、古座川町でも84.5ミリの猛烈な雨が降り、いずれも観測史上最大の雨量を観測しました。和歌山県では降り始めからの雨量が430ミリを超えるところがあり、土砂災害の危険性が高まっているなどとして南部の古座川町やすさみ町では一時避難指示が出されていました。また JR 紀勢線は和歌山県白浜町で線路に土砂が流入したため、新宮から白浜駅間で運転を見合わせていて、今日中に復旧する見通しです。